パチンコをなくせ、パチンコを規制すべきだと訴えております。候補者の中でパチンコ問題取り上げてる人間がいますか？外国人問題取り上げてる人間いますか？誰もいないんですよ。私が言わなきゃ誰もね、こんなこと言う人がいないからなんですよ。パチンコは東京都に必要がないんだ、そう言ってるんですよ。違法ギャンブルは日本に必要ございません。ぜひですね、皆さんもう一回よくよく考えていただきたいんです。毎年毎年ですね、この暑い時期になると必ずあるのが、駐車場に子供を置き去りにして、そしてその子供は虫焼きになって殺されるんです。これは事件です。殺されたんですよ。本当に事故じゃないんです。このね、クソ暑い最中にね、車の中に幼稚園児だの、あるいは、ね、乳児を置いたらどうなるか、こんなの誰でも分かるじゃないですか。日頃ですね、日頃子供の命を守れと言って散々騒ぐ、いわゆるパヨクという連中は一体何をしてるんですか？本来であるならばパチンコ業界に抗議しに行くのが当然じゃないですか。しかしね、しかし今まで一度といえどもなんですよ、左翼連中がそのパチンコ協会に行っていい加減にパチンコ全廃しろなんて言ったことはないんですよ。このね、パチンコ業界というのは民団新聞の中で言ってる通りなんですよ。在日の基幹産業、それがパチンコ。つまり我々は一生懸命ね、反日韓国人、あるいは日本に牙を向く北朝鮮にお金を渡してる。このですね、20兆円産業、巨大なですね、パチンコマネー、それに対して切り込める人間がもう私以外にいないんですよ。当たり前じゃないですか。このですね、選挙やるのに、まあ、皆さんもご存知かと思いますけれども、私個人献金皆さんに求めてるでしょ。で、あれでようやく1000万円貯まりました、ありがとうございますと言ってやってるんですよね。ところが相手20兆円ですよ。桁があまりにも違いすぎるんですよ。どうやっても普通ならパチンコ業界に対し一般市民がこうやって声を上げることはできないはずなんです。しかしね、信念を持ってやればどんなことでもできるというのを私は証明してきました、これまでの運動の中でです。いや、これはもう都知事候補がどうたらこうたらという問題じゃなくて、パチンコ協会に対して一市民の、ね、立場で抗議の声を上げております。そしてそれが日本でただ一人パチンコ協会に対し抗議文を叩きつけ、そして朝から晩までチンチンジャラジャラやるぐらいだったら全て廃止しろ、全店パチンコ業界を廃止しろという、それを私はパチンコ業界に言える唯一の人間なんですよ。先ほどから言ってる通りね、今ですね、業界がですね、皆さんに紹介する都知事候補3名と言いましたよね。この3人、一体誰がパチンコ問題取り上げてくれます？誰も取り上げてくれませんよね。いや、中にはね、福祉がどうたらこうたらと叫びながらですね、一方、その福祉でですね、子供たちがもう50人以上死んでるんですよ。車の中で焼き殺されて全国で50人以上。で、あるいはね、パチンコ店から行方不明になった子供たちも考えれば100名、200名なんですよ。もうこれね、無視できるような数字じゃないはずなんですよね。そうでしょうよ。あなたたちの子供がいつね、パチンコ店で行方不明になるかわからないという状況になってるんです。であればもういい加減パチンコは廃絶すべきなんですよ。このパチンコ業界、約8割から9割が在日韓国人、朝鮮人が経営し、そしてこの数字を見れば、民団新聞がですね、訴えているように在日の基幹産業はパチンコと金融機関だとはっきり言っております。皆さん、もう潰しましょう。もういい加減で民団の資金源を叩き潰すんです。最後にちょっとですね、昨日ですね、この民団新聞というのがですね、私がこうやって都知事候補となって皆さんに訴えるのが気に食わないと、許せないと、そして私に身体的な被害を加える、殺すと言ってるんです。それでですね、昨日早速民団本部に行きまして、緊急で、でフレンドシップをやってまいりました。彼らはね、彼ら
らが本気でね、桜井を殺すっていうんだったらね、やってみりゃいいんですよ。